工場長視点で解説。梅雨から夏は冷蔵庫で熟成させた方がいい前編。前回取り上げたトピック梅雨から夏は冷蔵庫で熟成させた方がいいについて、さらに工場長の視点を交えて解説していく特別編。今回はその前編です。それでは行ってみましょう。私たちの講習会でも6月から8月によくいただく質問です。この時期気温が上がり湿度も高くなるので、腐ったりカビが生えることを心配されてのことだと思います。まずお味噌作りの大前提として、温度が低すぎると熟成が進まずお味噌になりにくくなります。ここで工場長の解説。菌の活動は温度によっても変わってきます。30度前後が発酵と糖化、そして熟成のバランスが一番良いようです。15度以下では味噌菌はなかなか活動してくれませんのでご注意ください。ですから答えとしては、熟成期間中の冷蔵庫での保存は NG です。ということで今回はここまでです。次回梅雨から夏は冷蔵庫で熟成させた方がいいについて、さらに工場長の視点を交えて解説していく特別編の後編へ続きます。